か？私はですね、わずか13時間前にヒラリー候補のですね、勝利宣言をした3回前に来ています。ヒラリー候補は勝利宣言をしてすぐにまた次の選挙区へと飛び立っていったんですけれども、本当に息もつかせる選挙戦となっています。しかしすごい人混みの中でこの民主党のヒラリーさんとサンダースさんによく直撃できましたね。そうなんですよ。本当に近づくのも大変で、マイクもですね、警備の人にもぎ取られてしまったんですけれども、サンダース候補はですね、私の後ろに手を置いて、もうじっくりと目を見て話してくれました。やっぱり若者の心に語りかけるような演説が印象的でした。ヒラリー候補も答えてくれたんですけれども、演説も一つ一つ言葉にすごく力があってですね、すでに立ち振る舞いも大統領のようなオーラを感じました。なんか本当に各会場ライブ会場みたいになってるんですけど、グッズとかもいっぱい売ってるんですか？あれいっぱいグッズも売ってあります。例えばですね、これサンダース候補のグッズなんですけれども、例えば缶バッジですとか T シャツ、これはですね、ボランティアの人が無料で配っているものなんですね。他にもこちら、トランプ候補の、グッズ、これはですね、集会の前のところで販売してあるものなんですけれども、こういったちょっと過激な缶バッジですとか、これはですね、スーパーマンのような格好をしたサンダース候補、こういったグッズをすでに身につけて街を歩いている、そういった市民の姿も非常に多く見られました。木村さんがそれお土産で欲しいって。本当ですか。じゃあ太郎さんのために持って帰ります。さらにですね、こちら今朝の新聞なんですけれども、一般紙の一面、地滑り的大勝利と、やはりヒラリー候補の大きな写真とともに一面でこの大統領選にも報じられていました。各州で投票のやり方が全然違いますよね。そうなんですよ。ではですね、